風がすごいよ。わーっとは変なの見てしまった。引かれた動物、カラスが食べてた。引かれた動物の倒木のため全面通行止めってなってるやん。どうしよう。うわー、通行止めやな。通れない。熊取町までは行けない。バイクまで行けない。はい、まあいいや、もうこっから行こう。警備員のさんええ声しとったな。八百屋っぽい、八百屋的な声しとったな。八百屋ボイスやったな。とりあえず向こうまで行ってみる。うおー、ぶっ壊れてる。これ台風でああなったわけじゃないよな、まさか。爆破したみたいにズタボロやったけど。もうなんで片方になってんのかわからん。これでネオジオミニ売ってなかったアホみたいな。ネオジオミニを買いに行くためのツーリング、前代未聞やな。難波のビッグカメラ行けばよかったかな。あれ普通に売ってるらしいけどな。ビッグカメラ行けばネオジオミニが、コントローラーもまあもう売り切れてる可能性も高いからどうかなって感じやけどな。雨降ってるのと、この先、やべ、ちょっと待って、地図見ないとわからんな。ねえ、このおっさん、最初から見に行っとけよ。信号切れてんだ。信号電源ついてないんか。これナビやっといたらよかったな。このトラックね、もう排ガス終わってるな。ほらほらほら、もう何のこの煙、最低のくっせ。信号ついてないから怖いな。前の車すげえガラス割れたっぽいな、リアの。看板へし折れてんな。どうやったらこうなる。カセットコンロ完売、単一電池完売やった。上司にネオジオミニ売ってなかったわ。
ビッグカメラ行ったらよかった。まあ仕方ないか。